先生、あのね、知ってる？はい、としまえんがすごい変わるの知ってます？遊園地から。どんな感じに？もう工事終わって、うん、跡地にもないんだよ、としまえんって。あ、そうなの？駅名だけ残ってて、あそこにね、うんうん、何ができるでしょう、うん、ハリー・ポッターランドみたいなのできるんですよ。てかもうできてるのかな？そっかそっか。駅もすごいハリー・ポッターっぽくしてんだって今。うんうん、あー見たことあったわニュース。そうか。いや見た。でハリー・ポッターの電車を今日なんか記念日かなんかで走らせますみたいなので、うんうん、ハリー・ポッターの格好した小池百合子知事が、うん、なんか杖みたいの持って、うん、行きなさいみたいな感じで走り出してた。ラッピング電車。いいですねなんかね。いやでも走ってたよマジで。ええー、小池さんが棒を振った勢いで走ってたよ、うん、すげえと思って。ここで問題ね先生、はい、あのラッピング電車は何で走っていたんでしょうか。1魔法、うん、2権力、3電力。さあどれでしょう。はい佐藤さん魔法かな。正解は動画の最後で。ありがとう。何の話ですか。本当です、ね、何の話ですか。何の話ですか。もういいですけどやっぱ世の中のことも知っとかなきゃと思ってね。そうだね、ちょっとニュース見たらそのやつだからちょっと気になっちゃいますね。いやそっかそっか、魔法といえば、うんうん、あなんかつなげてくれるの。今日の話始めてくれるのかなって適当に言ってみたんだけどね。なんか何かあったのかなと思っちゃった。権力といえばあのいつか。いやいやいや、年前といえばじゃちょっと難しいかなと思って。魔法やったら結構いけんじゃない、ね、なんかまあ、ええ、あれですよ。知らないけども何が始まるのか。そうそうそう、あのね、はい、あの9月に、はい、まあ、代表戦も次は6月すぐあるけどさ、その後次今度9月に代表戦って感じになるわけなんですけど、うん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 、そこがあの9月の代表戦は日本じゃなくてヨーロッパでやるんですよ。あそうですか。そうそうそう、いいじゃないですか。で、はい、どうやら対戦相手が決まりそうです、うん、あ韓国とかじゃないことはもう間違いないですね。そうですね、ヨーロッパでやるわけですから。はい、はい、うん、ドイツ。お素晴らしい、やってくれんの。あやってくれんのっていうか、まあ違うよね、僕らやってあげんだよね。本当は要は、うん、あのその時ってあのユーロ予選ってことをヨーロッパでやってるはずなんですけど、あ、はいはいはい、そうそう、ただあのドイツが次あの開催国だったのがあって、あ予選免除なんですよ。なるほどね、ユーロ予選はユーロ予選でやんだ、あの人たち。そうなの、ネーションズリーグを持ってそれに しなさいよもう。なんなんずっと。でもマジでいろいろ分かんなくなりますけど、ヨーロッパの中でチコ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 、そうなのよ、ね、うん、だ空きね、あたまたま空いた国しかこうやってできないって感じになってますけど、そうですね、だそのドイツがあのどうしても今結果負けちゃってんじゃん我々、ね、そうだからこそ、うん、あのドイツがどうしてもやりたいんですって。あやっぱそういうことなんですね。うん、どうする。もう決まってる話がどうするかになって、うん、いやだからドイツがあの、うん、もうドイツのホームでやらせてくれみたいな感じの。あそういうことか。もう3個の例じゃないけども、そうそうそう、ぜひよろしかったらよかですかってことか。そうなんですよ、しょうがないな。やってやらなくもないですけど、まあ言い方によるよね。そうだね。いやもうやるって決まってんのか。お願いの仕方にもよるよね。ちょっと現状の言い方だとちょっとはまあ図が高いよね。そうだね、デュヒ&デュヘですね、図が高い。ね、嘘ですけど適当に言いましたけど、でも残りだからその細かい部分の今いろいろやってるみたいってのがあるので、はい、多分ドイツがに決まることはほぼ確定的だと思いますけど、決まらなかったらちょっと図が高かったってことですね、うん、ちょまずリュディガーだっけ、あの子ちょっと頭ね、髪型あんなんでいいの、お願いすんのにっつってね、一回ちょっとうちの浅野くんのとこに来てなんか、ね、いいことあんでしょっつってね、うんうん、それはなるかもしれないけど、うん、そうとりあえずはただやることになると思います。こういうボケすら皆さん気分がいいでしょうこれね。まあ面白くはないですけど気分がいいってジャンルのボケでしょうこれはね。勝ってますかね我々。そうなんだよね、ちょっとここが楽しみだってことにはなるかなと思います。はい、はいはい、あとねちょっとこれもちょっと楽しみというか面白いなと思ってるのがあって、うんうん、
今、まあ、あの本編のいくつかの動画ではちらっとだけ話してるんですけど、はい、まずあの今年のセリアスクデット獲得クラブ、はい、いわゆる優勝クラブナポリです、はいはい、ナポリ、はいはいはい、が、うん、何が何でも今年の夏、うんうん、日本人選手を一人取り手割いてすごいですね、うん、言ってるんです。なんでまた、まあ、なんでまたってところは言ってはないんですけど、ちょっとアジア戦略みたいなあれかいはあると思うね。韓国のごっついサンタバックいるもんね。そう、キム・ミンジェがいるんですよ。だからそのキム・ミンジェが移籍しそうなんですよ、うん、あ、そうなのか。そう、うんうんうん、で多分だからやっぱ彼一人いるとか、そのアジア選手一人いるだけで、うんうんうん、結構ね、だからスポンサードもついてくるんだろうなってのはありえます。うん、なるほど、うん、ただ、うん、それ以上にナポリがね、なんかこの案件実はスポンサーとかマーケティング案件じゃないみたいです。あ、ちゃんと評価してってことですか。そう、うん、それ、あのまず一つあるのが、うん、そのキム・ミンジェを獲得したことで気づいたのが、うん、はい、アジアの選手ってなぁは、うん、はちゃめちゃに忠実だと。ああ、なるほど、ちゃんとしとると。そう、うん、あの監督の言うことをこんだけ聞く選手はいねえと。なるほど。で、そこからいろんなこう噂聞いてみたら、うん、日本人ってのがより忠実らしいぞってことを。韓国の方であんなピックしてたのに、日本ってのはもっとすごいらしいぞと。で、ワールドカップもこの間やっとったのみたいな。そうなんですよ。なるほど。だからね、東京、うん、そうなんですよ。で、今名前上がってんのが、板倉選手、伊藤洋輝選手、うん、他にも久保建英選手、堂安選手、うん、鎌田選手などなど、あのこの間のワールドカップぐらいに出た中堅から若手の日本人選手にほぼターゲット、うんうん、なるほど。いや嬉しいね、嬉しいね、嬉しいですけども、そんな簡単に取れますかい。やゲームちゃいますねんでみんな欲しがってますねん、うちらの選手。そんなイタリア優勝したか言うてね、そんなアジアの小国や思ってね、思っとったらえらい目合いますわ。え、ワールドカップどこまで行きました。え、出てましたか、その前にイタリア班出てまへんやんか気分がいいですね、先生。気分いいですね。面白くは全くないし、ね、謎の関西弁中気分がいいですね、先生ね。そうですね、すいません、失礼しました。はい、でもだから、うん、日本人選手をそれだけ気に入っていただけてるのも嬉しいし、はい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 、選手にとってやっぱり年俸だとか移籍金も絶対上がる、はい、に加えて、はい、来季チャンピオンズリーグに出られるっていうメリットがありますから、うん、なるほどね、ナポリタンも毎日喋れるってわけでしょ、うん、ねえ、これ言うと雑学のテレビばっか見てる人がね食いついてきますから、ナポリにナポリタンはないんですよみたいな、ね、はい、説明はコメント欄で書いてくださいね。あれ、いわゆるナポリタンっていうのはイタリアにはないんですよ、ね、ちなみに群馬でいうナポリタンっていうのはみたいなね、そんなもあるらしいです、いろいろあるんだね。なんだっけな、それもね食いついてこられると思いますんで、はい、お願いします。イタリアン、イタリアンか、うん、なんかあるイタリアンか、はいはいはい、そっかそっか、うんうん、まあという感じになってるみたいなので、はい、だからこのままいけば、ほら久保建英選手だから、そもそもソシエダで出られたりだとか、うん、あとは鎌田選手、ごめんなさい、堂安選手もこのままいくとフライブルクで出られそうってところがありますけど、そうですよね、はい、そう、でそれ以外の選手に関して言えば、もしかしたら CL 来季出られなそうなクラブにいらっしゃる皆さんにとっては、うん、いい移籍になる。 CL に出てるんですもんね。そうなのよ、ナポリは。だ、板倉選手とか伊藤洋輝選手に関しては、ちょっともしかしたらいい移籍になる可能性も、まああるかもしれない。なるほどね。でもセンターバックはそのキム・ミンジェ開くってことは、一枠開くわけなんで、うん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 、センターバック組にとってはよりいいんじゃないかなと。いい環境ですよね、それはね。そうですね。なんか結構田舎なんですってね、ナポリっつうのはね。ああ、そうなんだ、ね。イタリアの北部に集まってんですってね、都会のチームっていうのはミラノで。ああ。ってね、そっか、南部のチームが優勝するのはかなり久しぶりだってことらしいですよ。あららら、先っちょ、先っちょもね、足あそこらへんね、足の方ね、足の古節ぐらいらしいですよね、あのね、あー、そうなんだね。食べたかったな、あのウインナーが反り返ってる感じで食べたいですね。好き、先生、好き、いや好き、好きだよ、好きだよ、ですね、うん、食べれるパスタは僕も好きでございます、ね、美味しいですね、あれね。はい、ギトギトならギトギトなほどうまいですよね、あの純喫茶にあるようなね昔のやつが食べたいな、ね、いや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 、おしむへんに食べさせてやりたいですね、あれね
ね、まだいるよね。にっこりしてくれそうな感じしますね。ナポリタンなのつってね。美味しいねこれはね。いやいや。なんかね今世界中でとか、はい、本当ヨーロッパ中でやっぱりね、うん、この夏もフィーバーしてるんですよ。何が日本人選手というか今まで話してきた通りというか。カップのあれもありますか。そうなんですよ。うんうん、でだからあのもうすでにかなりのチームだから今日本人選手が所属してるクラブじゃないところも、うん、かなり狙ってるらしくて日本人選手のことを。はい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 、はい。一人ぐらい取っとこうかみたいな感じになってるらしくて。なんておっしゃいました。一人ぐらい取っとこかーって。まあそういうなんか上から来られますとうちとしてもですね。ごめんなさい。ちょっともうちょっと勢いがないわ。ありがとう。まあでもそうか。でなんかやっぱりもうあのとはいえほら新しいチームが始動してやっぱ東京世代っていうその、はい、すごい若い選手じゃなくなっちゃったじゃないですか、はいはい、東京オリンピック世代でも。そうなんだ、ね、でだからそうなの。で、ただヨーロッパこう見渡してみると、うん、ほらそのなんかヨーロッパ中でもほらあるのが、うん、前回のさワールドカップのノペルト選手ってあのほらオランダのゴールキーパーほら急にワールドカップから代表守護神になりました、うん、なんか話題になりましたよね、はいはいはい、うん、とか、うん、思えば今年のヨーロッパのリーグ見てみると、うん、あれ日本なんか20代中盤にしてようやく出てきたね君みたいな選手がかなり出てきたのがあった、うん、たまたまかもしれないですけど、うん、まあ、いわゆるコロナとか5人交代制になったことによって、はい、まあ、チャンスをつかみやすくなったってのもあるかもしれない。ポジションによっては特にそうだよね。誰かがいたからなかなか出てこなかったっていうのもね、キーパーなんか特にあるでしょう。そうなんですよ、うんうん、まあ、だからこそ、まあ、いわゆる東京世代までの日本人選手ってところにも注目集まったりするのと、うんうんうん、あの6月にまた日本ってあのあれだ、大岩ジャパンさんが、はいはい、イングランドとオランダと対決するんですって。あ、そうですか、うん、楽しい、はい、でどうやら、うん、各国各ヨーロッパのチームの皆さんスカウト陣をそこに集結させるらしいって話もあるんですよ。なるほど、見本市的な。そう、はい、そこでパリ世代組を獲得しに行くんじゃないかっていう話まで出てきてるから。そスカウトたちがでしょ。そう、お寿司パーティーとかもやるらしいじゃないですか夜。あいつら寿司食いたいってすぐ聞き寄るでしょ。ちょっと酒でも飲ませて ね、フラットさせといてちょっとお安いですよなんつって、ああじゃあよろしくねなんつって ね、 ね、そうね、うん、そこで一人二人どころじゃないぐらいパリ世代組がヨーロッパに渡るってケースはありそうだな。と、ね、センスとかね、でんでん太鼓とか超喜ぶからもね、あいつら、ね、おおっつって天ぷらもつけちゃうよ。いやそうだね、おお違って全然大根タレにつけてね食べちゃってもうジューシーみたいな怒られますか。赤野郎だろそれはもう。ごめんなさい失礼しました。全然大根なので、まあ、はい、まあっていう感じなので、はい、ちょっと移籍に関する話題はあの例年以上にちょっと増えてくるかなってのもあるから、はい、まあ、見る赤でもちょっと厚めにお送りしようかなと思いますので、おかけてまいりましょうよ、はい、先生参りましょう。そうだね、言ってて恥ずかしくなりました。いつも先生聞いてるだけでお願いします。頑張っていきたいと思います。はい、ということでね、はい、そういう時代に入ってまいりましたっていうことです ね、うん、ね、はい、はい、楽しみでございますけども、はい、楽しみでございます。こんなサブアカでもいやいや言っていきたいと思ってますんで、内容に関しては期待しないでチャンネル登録お願いいたしますね。適当なことをもう言ってまいりますので怒んないでください。だってサブですからね。サブですからね。サブですから、そういうことですよ。ありがとうございます。ありがとうございます。ということでマッチやってます。こちらも聞いてください。今日もご視聴ありがとうございました。さよなら、またです。あ、じゃあ正解はですね、先生、電力。ね、電車。電力か。電車だもんだって。そうか、ね、魔法剤か。残念で惜しかったです。